勝ち馬は5歳馬が4勝して、3歳、4歳、6歳が2勝ずつ。4歳の副賞率が7歳以上より低いというのは、芝の重賞ではあまり考えられないような数字です。特にインティやゴールドドリーム、サウンドトゥルーのように何度も馬券圏内にやってくる馬も多いのがこのレースの特徴で、馬によるコースの好き嫌いがはっきり現れるレースとなっています。また展望動画でもお伝えしましたが、馬券に絡んだ馬のおよそ9割が JBC 競争、武蔵野ステークスに宮古ステークスと南部杯から混じっていて、日本テレビ杯やシリウスステークス組が苦戦傾向にあります。さらに芝からここに来る馬も苦しい状況ですので、シリウスステークス組のハリのアレグリアスにセントライト記念からここに来るドライレーでは主流のローテーションからは外れているという状況です。そして勝った馬は前頭前走が5着以内、2着馬は10頭中8頭が前走5着以内ということで、前走でもある程度の成績を残していないことには今回好走できるとはなかなか言い切れない状況となっていて、前走6着以下の馬が2頭以上馬券に絡んだのはここ最近では3年前だけということで、前走6着以下であるジオグリフにドゥライレーデにとってはこちらも少し嫌なデータとなりました。そして客室別の成績ですが、逃げ馬の勝ち星はここ10年ではなく、中京に舞台が変わってからはコパノリッキーとインティが逃げた際の3着が3回だけ、反対に中京に舞台が変わってからは追い込み馬が6頭も馬券に絡んでおり、サンドトゥルーやゴールドドリーム、チュアウィザードが活躍しています。ただ展望動画でもお伝えしましたが、カーブで膨らんで外から差し切るよりも内側をロスなく我慢して回って、そのエネルギー分を直線に持っていく作戦の方が馬群が開けばという条件がつきますけれども、うまく決まっている傾向もありますので、大外をぶん回せる馬だけではなくて、包まれてもラチ沿いをスルスルと進める馬というのも少し探しておきたいところです。最後に中京に舞台を移してからの枠は別の成績なんですけれども、8枠が全く持って馬券に絡まず、男性人気のクリソベリルですら4着でした。意外とその次が7枠かと思いきや、4枠も結構成績がひどくて馬券に絡んだのはほっこうたる前の1頭だけ。人気のコパノリッキーですとか、まだ適性がわかる前のカフェファラオも4枠スタートでしたけれども馬券に絡めずといったところで、揉まれることもあってか副賞率がなかなか上がってきてくれません。一方で1枠と6枠7枠はまずまずの成績を出しており、7枠と8枠では少しかゲートが違わないのにかなり大きな差が出ているのは非常に興味深いところです。そして馬券の傾向はご覧の通りです。1番人気は2勝して2着が3回、 G1 にしてはそこまで副賞率は高くなく、単勝1倍台がルヴァンスエーブが勝った一方で、昨年のテオキーズをはじめクリソベルリに北高たる前は敗れています。4番人気や5番人気あたりも案外不振で、その代わりに下位人気の穴馬もまずまず頑張っていて、昨年のハッピーに一昨年のアナザートゥルースなど毎年1頭前後は穴馬が健闘しており、5番人気以内での 1,2,3 は2019年の1回だけ、その年だけ3連単が万馬券割れを起こしました。単勝は10倍オーバーが4回あり、サンビスタやサウンドトゥルーなど6番人気以下の優勝も3度記録しています。ですので3連複が10年中7年で万馬券、3連単も10年中3年で10万馬券オーバーと、 G1 にしては荒れることもそこそこあるレースとなっています。続いては印をつけた馬をピックアップ。本命はクラウンプライドです。前走のコリアカップはずっとグルニョリアムンディにぴたりとマークされていましたが、直線に入ると引き離す一方で10馬身の大差をつけて圧勝しました。もともと3歳児からこの舞台でも実績があるんですが、持ち前の先行力を生かした競馬で高速時計も対応可能ということで、ここでも活躍が期待できます。特に 2000m 戦ならば強力な差し馬に刺されそうになりますけれども、 1800m 戦ならば持ちこたえられるのかと思いますし、明らかに昨年よりもストライドが伸びて体の使い方も良くなっていますので、これは前走のことも含めて本格化してきたのではないかと見まして本命としています。そして対抗はテオキーンズ。前走の JBC クラシックではキングズソードには離されてしまいましたけれども、ノットルノットを2着を最後まで争って名将ハリオには抜かせませんでした。
この馬は駒になってから3枠から内の枠に入った場合は全て馬券圏内ということで、経済コースとの相性は抜群に良い状況です。もともと一昨年の勝ち馬で、その時は2着に6馬身も差をつけたんですから、コースへの適性は間違いなくあります。あとは位置取りですけれども、一昨年優勝した6番にほど近い3枠の5番をゲットすることができました。フルゲートに近い頭数でインガーを回れるだけに、これはだいぶ有利に働くかと思いますので、今回が引退レースになる可能性もあるだけに、間違いなくここをトップコンディションで挑んでくるのではないかと思って対抗としています。そして3番手はシラフィックコール。前走はあえての危険な人気馬に選んでみましたけれども、スタートは出ませんし、向こう上面では追ってもなかなか前に進んでいかないので、本当に来ないかと思ってはいました。しかし追い出すと芝を走っているようなストライド走法で追い込んでくるのは、さすが無敗の馬と言えるところです。今回は久々の左回りですが、中距離のこのコースはなかなか大外分回しが決まりにくいコースで、中和ウィザードやゴールドドリームくらいしかこのゲートができなかっただけに、もし大外1が決まるものなら、来年はかなりの安定勢力になることが約束されているのかと思います。以下順当な面々を相手には選びましたけれども、ドゥラエレーデとアイコンテーラーでだいぶ悩みましたが、牝馬は3ビスタぐらいしか最近では馬券圏内がないことと、ホープフルステークスの時のようにノーマークでムルザバエフ騎手ということで、今回もだいぶマークが薄くなることも考えて、あえてドゥラエレーデを狙ってみることにしました。それでは解明です。本戦はクラウンプライドの単服、そして3連服です。2000メートル戦ではなく1800メートル戦ということで、だいぶ前が楽に運べれば前が残ることも十分に考えられますので、中距コースのコース形態も考えてクラウンプライドに期待したいと思います。昨年のリベンジを果たしてもらいたいところです。以上、チャンピオンズカップの予想でした。さて、今週はステイヤーズステークスとチャレンジカップの予想はブログで配信をしております。日曜日は午前中のメインレースと中山メインのラピスラズリステークスの予想をする予定です。また火曜船橋のメインレースで 95.9 倍の3連単を的中しましたオンラインサロンの方では、土曜日曜の平間と特別競争の直前情報をアップしております。またチャンピオンズカップのメンバー限定情報も日曜朝に配信する予定です。チャンネルメンバーシップの皆様にはチャンピオンズカップの G1 限定情報をお伝えする予定です。そちらの方もどうぞチェックしていただければと思います。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。